はい、皆さんこんにちは、ワンダルフィッシュです。今回はプレイステーションのゲーム提督の決断3パープキット真珠湾攻撃シナリオの続きをプレイしていきたいと思います。前回まではですね、主にランインの制圧作戦、これを行ってきました。今マップご覧いただいている通り、ある程度制圧が完了したという状態です。で、この後はですね、連合国軍の一角を担うオーストラリア、これを屈服させる作戦を発動していこうかなと思っていたんですが、ハワイ近辺でですね、一度大ダメージを与えたはずのアメリカ軍太平洋艦隊、これの活動が再び確認されているという状況になりましたので、ここはですね、一挙にアメリカ軍太平洋艦隊を撃滅して西海岸へと突入する、戦争を終結させる作戦を行っていきたいというふうに思っています。そのためにまずはですね、一度各艦隊、トラックに集結させて、後ハワイに入り、周辺に展開しているアメリカ軍太平洋艦隊を叩きたいというふうに思います。それでは時間を進めていきましょう。では今説明させていただいた作戦を行っていきたいと思いますが、その前にまずラインの制圧作戦完了の報告をしておきたいと思います。ではサンフランシスコ基地攻略にしましょう。ただ、期間を考えると、トラックに集結してハワイ近辺で敵艦隊を撃滅、その後サンフランシスコ攻略となると、ちょっとまた期間的に厳しそうな作戦内容にはなりそうですね。では早速作戦を始めていきます。作戦中でありますが、ヒトラー総統から技術支援を受けています。残念ながらですね、新しい艦船、これの建造はこの作戦には間に合わなかったというのと、あとは飛行機ですね、戦闘機、爆撃機、雷撃機ともにですね、新しいものというのは投入できないという状況です。ただですね、生産のラインの方は見直しをしていまして、一番航続距離の長い石切港ですね、これの生産ラインを増やしています。ここで正規空母ができたか、一隻。費用ができたので、ちょっとこれは戻してでも、さらに武蔵もできてる。これは一度、この第6艦隊、クレに戻してでも、編成に組みましょう。なので、指示で任務、寄港、クレ。そんな話をしてたら武蔵も完成したというので、これ一度戻してでも、新たな戦力として大きな力になってくれると思うので、しっかりこれ組み込んでおきたいと思います。では早速ですけども、栗田さんのところに正規空母費用を入れましょう。これで正規空母が2隻体制になりましたね。さらに第3戦隊のところにはちょっとね、船体の艦列としてはしょぼいですけども、武蔵を配置します。で、忘れずに空母には航空機を乗せておきたいと思います。ちょっと数が少ないな、連戦が8機だけか。艦爆、艦砲、このあたりは数が揃ってるので、生産のラインを少し見直す必要がありそうですね。では、これで改めて、トラックに向かってもらいたいと思います。では、各艦隊、トラックで休息取りましたので、ハワイに向けて、出撃をしていきます。ハワイは占領下にありますけども、冒頭でお知らせした通り、周辺にアメリカ軍の太平洋艦隊の展開が確認されていますので、ある程度まとまった艦列、戦力を持って接近をしていきたいと思います。
で、この後はですね、戦艦部隊としては、ヤマト、ムサシ、要する、各艦隊、これもハワイに向けて、今、航行中というところですので、ハワイに各部隊集結できたらですね、作戦目標である、西海岸、サンフランシスコに向けて、全艦隊戦力を持って制圧に向かいたいと思います。さて、ハワイ基地、各艦隊、入ろうかというところで敵航空隊がやってきましたね。ちょっとこれは厳しい戦いになりそうだなと思います。直縁を52飛ばしてあります。敵の戦力見極めておきたいと思います。この後直縁の数もうちょっと増やす必要もあるかもしれませんね。かなり大規模だ。敵の航空戦隊がやってきてるようですね。はい。第一艦隊の敵航空隊。半分ほど落としましたが、こちらもですね、損害が出ているという状況です。少し直縁の数を増やした方がいいかなという印象がありますね。まあこれも、太平洋艦隊を撃滅できれば不要になるとは思うんですけども、現状どこにいるかもわからないというところもありますので、少しハワイの方に航空隊増強しておきたいと思います。といっても、まあ、あまり数が用意できていないという実情もあるので、まあ、なかなか難しいところはあるかなと思うんですが、ちょっと航空戦隊としては分けておきましょう。で、これで25機ほど増強する予定です。で、直縁の数はもう 100% にしておきます。その後も何度も何度もアメリカ軍襲撃してきてますね。空母4要する第一艦隊がいるので、まずこれを、撃滅できればハワイがしばらく落ち着くかなと思うので、まあその策敵をしっかり行っておきたいと思います。いましたね。ここにいるのがおそらくアメリカ軍の第一艦隊。よって、これを早急に撃破しておきたいですね。南雲さんの第二艦隊。これは空母艦隊ですね。そして新しく艦隊として再編を行った正規空母2隻、軽空母2隻を要する栗田さんの第六艦隊。この二つの艦隊が、まあ、いわゆる機動部隊と呼べる空母を要する艦隊ですね。これをもってアメリカ軍の第一艦隊。これを撃破していきましょう。本当にね、波状攻撃をハワイに対して仕掛けてきている、そういう状況もありますので、さらに第二艦隊にも航空機がいますね、アメリカ軍ですね。なので少なくても二つの艦隊、空母を要する艦隊が、このハワイ近辺で展開しているという状況が確認できました。この状態でハワイに入るのは非常に危険なので、飛行場が、ハワイの飛行場が完全に壊滅した。この状況でハワイに寄港するのはとても危険なので、各艦隊ハワイ近辺で策的に入ってもらいたいと思います。任務を寄港から哨戒活動に変えます。まあ、ハワイ沖くらいですかね。で、ヤマトの合流を待って、いよいよサンフランシスコに向かいたいと思います。アメリカ軍の方もですね、ミッドウェー以外で、この近辺で補給できる基地をもう持っていない状況だと思います。なので、ミッドウェーに寄港するようであれば、まあ、撃滅しやすくなりますし、ミッドウェーここですね、ここにありますので、撃滅しやすくなりますし、もし西海岸に戻るようであれば、それを追撃するような形で、西海岸に一挙になだれ込めるという作戦が取れるかなと思います。
なので、まずはちょっとこのハワイ近辺に展開しているアメリカ軍艦隊のガス欠を待って、補給をね、こちらも行っていきたいと思います。さて、第10艦隊の方に敵の航空隊が迫っているということなんですが、これは、ミッドウェイの航空隊ですね。無視しましょう。問題はこのハワイ。基地航空隊が壊滅しているという状態なので、一方的に守備隊が削られる状況になります。この守備隊はですね、そのまま西海岸で戦ってもらう陸戦隊になってもらいたいので、あんまりね、消耗したくないという中ではあったんですが、まあ、残念ながら航空隊が壊滅したことによって一方的にハワイが殴られる状況が生まれ出てしまっているので、早急にね、支援に向かいましょう。さあ、第9艦隊、偵察機が敵空母を発見しましたね。第9艦隊、まあ、それほど戦力を持っていないので、ここはあまり深追いはせずにですね、ここで、南雲さんの航空戦力を持って敵の艦隊を叩きましょう。ちょっと航続距離の関係上出撃できる数が限られてますね。次の機会を待ちます。さあ、いよいよでは南雲さんの艦隊が、敵艦隊の至近まで迫りました。なので全機出撃します。合計395機、これでもって敵の空母を叩きましょう。まあ、空母対空母の戦いは先にね、見つけた方が当然有利になりますので、まあ、今回かなり有利な状況を作れてますね。敵の直縁は39機。まあ、圧倒的にこちらが有利な状況になっているので、まあ、これをうまく利用してですね、敵を叩いていきたいと思います。敵は空母3隻という情報だったので、まあ、1隻でも多く沈めておきたいですね。まずは敵の直縁を潰す必要がありますので、敵の直縁を潰して、空母の状況をガラキにしたら攻撃します。ワスプ、イントレピッド、はい。まあ、ダメージ与えましたが、撃沈までは至っていないという状況ですね。ただ敵の位置確認できてますので、後続の艦隊も使って、この敵の空母をね、3隻確実に仕留めたいですね。さあ、第2艦隊、今度は空母4の艦隊発見してます。いやー、忙しいな。空母4の方を先に沈めておきたいですね。まあ、残念のがハワイの飛行場が全部破壊されて基地航空隊が壊滅したことですね。これが生きてれば反撃のチャンスももっと得られたかなと思うんですけど、まあもう言ってもね、千なきことではありますので、南雲さんの艦隊、そして栗田さんの艦隊ちょっと遅れてますけども、これの到着を待ちます。サラトガ、ヨークタウン、空母ですね。サラトガ撃沈、ヨークタウンも撃沈まで持っていきたいですね。ヨークタウン撃沈、これで正規空母4隻のうち2隻を沈めました。まあ、この戦果は大きいですが、こちらの航空戦力も著しく低下している状態です。湾港施設がついに潰された。
観光施設がついに潰されてしまいましたね。いやいや、侮れがたしというところもありますけど、もうちょっと早めに展開したいところでしたね。さらに今度はこちらの第二艦隊にアメリカ軍の空母から航空機が出てますね。まあいつかこうなる時は来たと思うんですが、今回は先に接近を許すというところですね。空母は絶対に守りたいというふうに思います。はい、敵の艦載機壊滅させたのは大きいかな。40空機全部撃ち落としました。マグノさんの艦隊さすがというところですね。アメリカ軍の艦隊ですが、どうやら一度撤退をしている動きが見えましたので、こちらも一度ハワイに入りましょう。でハワイで休息を取ります。ちょっと気になるのがですね、空母を取り逃してますので、サンフランシスコ攻撃を行う際に、もしかしたら敵の基地航空隊と同時に敵の空母も相手にしなきゃいけなくなる。まあそういうリスクをちょっと感じてます。あるいは、こちらがサンフランシスコ攻撃に向かっている間に逆にハワイに攻撃を受ける。まあそういう可能性も考えられるのかなというふうに思いました。では今回は久々の空母決戦になりましたけども、ここまでにさせていただいて、次回ですね、サンフランシスコ攻略作戦を行っていきたいと思います。